皆さんこんにちは。映画やテレビなどで女優活動をしていたものの、結婚をきっかけに芸能界を引退することを発表した君島十和子さん。現在はフェリーチェ十和子コスメという化粧品ブランドを立ち上げており、ファッション雑誌や女性誌にも取り上げられています。この人気ぶりはトワラーという人が現れるほど。そんな君島十和子さんですが、芸能界の引退後はなかなか波乱万丈な生活を送っていたようです。十和子さんは東京都の豊島区出身で、日本大学附属法明幼稚園に入園し、そのまま日本大学附属高等学校まで進学し卒業しています。中学生の頃には吉川十和子という芸名で MC シスターという雑誌でモデルとしてデビュー。高校生になってからは雑誌週刊セブンティーンでも2度の掲載経験があります。そして高校3年生の時には JAL 沖縄キャンペーンガールに選ばれ、1986年にファッション雑誌 JJ の専属モデルとなります。その後、1988年には椎名誠さん原作の新橋烏森口青春編という NHK 銀河テレビ小説で女優としてデビュー。そこから映画やテレビ、舞台へと活動を広げていき、1995年に結婚するまで女優として活動されていました。十和子さんが結婚したお相手は、デザイナー、君島一郎さんの婚外子である、君島明さんです。お二人は、1995年12月11日に入籍を発表し、同時に十和子さんは芸能界を引退しました。君島明さんについてですが、もともと佐藤明という名前を君島明へと改名。さらにその後も改名し、現在は君島貴之という名前で活動されています。お二人の出会ったきっかけは、週刊誌女性自身だったそうです。当時、君島というファッションブランドを展開する会社の副社長だった君島明さん。ブライダルコレクションに出演するモデルを探していることを女性自身の記者に相談したところ、紹介されたのが十和子さんだったそうです。しかし当初はお互いの第一印象があまり良くなかったんだとか。しかし打ち合わせなどで何度か顔を合わせるうちに少しずつ距離が縮まり、十和子さんが29歳の誕生日の時に初めてデートし、初デートから1ヶ月後に明さんからプロポーズされたそうです。そんなお二人の結婚は当初セレブで華やかだと話題になりました。しかし、この結婚発表がきっかけで、明さんが実は君島一郎さんの実の息子ではないことが明らかになったのです。さらには、明さんにも元恋人の間に子供がいたということが発覚。ですが、十和子さんは結婚する前に明さんから過去のことを聞いていたそうで、その上で結婚することを決心していたようです。しかし、このことで周囲は二人の結婚に猛反対。誰にも祝福されない結婚となってしまいました。また、お二人がご結婚されてからすぐの1996年、君島一郎さんが他界されるという悲しみに襲われてしまいます。一郎さんの他界により、君島ブランドは副社長である明さんが後を引き継ぐのだろうと思われていましたが、一郎さんには正妻とその息子さんがおり、彼らは遺産の権利を主張。遺産をめぐっての大きな争いが勃発することとなりました。最終的には一郎さんの遺言書により明さんが経営を行うことになりましたが、ブランドのイメージが低下したことで経営が傾いてしまい、会社の借金を抱えることとなったのです。結局、君島の運営会社、君島インターナショナルは約40億円の負債を抱えてしまい、倒産へと追い込まれてしまったのでした。しかし、そんな明さんを十和子さんはめげずに支え続けました。美容に対して関心のあった十和子さんは、安心して使える化粧品の開発を自らプロデュース。2005年にフェリーチェ十和子コスメという化粧品のブランドを立ち上げます。十和子さんのカリスマ性によりこのブランドは大ヒット。雑誌などでも取り上げられ、テレビ番組などにも出演します。なんと2013年にはすでに13億円もの売り上げがあったとも言われています。
これにはアキラさんの皮膚科医としての経験も役立ったそうで、トワコさんとアキラさんが一緒になって商品開発をすることで、さらに高い評価を獲得することができたようですね。大きな借金を完済できたのは他でもなく、フェリーチェトワココスメのおかげでした。トワコさんはインタビューでアキラさんについて、一緒に戦ってきた同志という思いが強くあります。と語っており、夫婦で大きな困難を乗り越えてきたことがよくわかります。そんなお二人には二人の娘さんがいます。トワコさんは1997年と2001年に女の子を出産しました。長女は2014年に宝塚音楽学校へ入学し、文化祭では主演を演じて見事表彰もされました。そしてなんと2016年には宝塚歌劇団の102期生として入団しています。トワコさんの宝塚好きは有名で、昔から娘を宝ジェンヌにさせることが夢だったようです。そのため娘さんは小さい頃から名門のバレエ団に通い、厳しいレッスンを受けていたといいます。そして現在はランゼ・ケイトという芸名で活動。170センチの高身長を生かして男役として活動しており、2016年に星組公演のコウモリ・ジ・エンターテイナーで初めて舞台に立ち、その後月組に配属されました。2018年にはエリザベートにて少年のルドルフ役を公演し、新人公演では女役であるマダム・ボルフの役を演じています。未来のスターとして期待されているようですね。現在は美のカリスマとして大きな支持を獲得しているトワコさんですが、結婚で苦労したり借金を抱えていたりとなかなか波乱万丈だったのですね。結婚した直後に義理のお父さんである一郎さんが亡くなったことで遺産相続問題が大きく取り上げられ、テレビ関係者や週刊誌などにも追いかけられていたと思います。そのため二人はすぐに離婚するのではないかという憶測も流れていたそうですが、そんなことはなかったですね。どん底から立ち上がり、夫のアキラさんを支え続け、化粧品のブランドで大成功したトワコさんは本当に強い女性ですね。自分の仕事をこなしつつ、二人の娘さんをしっかりと育て上げた彼女は、まさに母は強しです。公式のブログやインスタグラムでは、普段の生活や家族とのやりとりなどが見られるようで、インスタライブや SNS を使って美容の情報も広げています。健康でいるための秘訣や美しく保つ方法についても発信しており、その美容や健康に関する知識の深さに心惹かれるフォロワーさんも多いようです。今後も全く衰えることのない美しい姿と十和子さんのパワーで、みんなの憧れの存在で居続けてほしいですね。宝ジェンヌである娘さんの活躍にも注目です。